皆さんこんこにちは、あいこです今日たまたま電車の中でツイッターを見ていて今すごい話題になっているツイートを見つけたんですがそれがすごく面白かったので皆さんにもご紹介したいと思います去年ポーランドと日本を結ぶ直行便ができて今ポーランド人の観光客がだんだん増えてきています それで今日そのツイッターを見ていて、えー、ある写真が話題になっていましたそれがあ,のあるポーランド人の家族ですねお父さんと息子3人の、えー、写真なんですが彼らが着ている T シャツがすごい面白いって言って日本人が写真を撮っててに紹介してたんです、えー、そのツイートがすごい、えー、もう今2万回以上かな リツイートされててていろろんななとこにに広まっっ話題になってます。で面白いのは彼らが着てるこの T シャツなんですけど、えー、まずお父さんが大きく漢字で「父」って書いてある T シャツを着ていて、えー、で息子が「長男」「次男」「三男」っていう T シャツを着ててもうこれは明らかにそういう彼らが家族だっていうのを。 示している T シャツなんですがちょっと彼,が彼らがその T シャツを着て並んで立ってる姿がすごいあのユーモアがあって、えー、チャーミングで面白いっていうことでみんな日この2万リツイートをされてる、えー、ツイートは、えー、渋谷でその家族に会った、えー、映画ライターの方が書いてるんですけど「渋谷にて最高のポーランド家族に出会った」って。 他の人も別の場所で、多分これ、レストランの待っている椅子かな、そのところで、思わず写真撮らせてくださいって言っちゃったよというふうに書いて写真をアップしてました。それに対するあのいろんなレッスンもたくさんついていて、素晴らしいですね、ユーモアがたっぷりです。親子なら仲良くて少しし羨ましい あとこの T シャツは沖縄で売ってますねっていうふうに書いてる人もいますで他にもあの僕はあの京都でこの家族を見ましたとかいろんなところで目撃報告がされてます今どこにいるんでしょうかまだ日本にいるかも、えー、私が気になるのはこの家族があのこうやって Twitter で話題になっていることを知ってるのかなっていうことですねどなたかこの,あのすごいチャーミングな ポーランド人のご家族のことを知っている方はいらっしゃいますかもしいたとしたら彼らが今日本のツイッターで話題になっていることを教えてあげたいですねで私もぜひ彼らに会ってみたいですいや皆さんもしこの家族のことをご存知の方是非コメント欄に何か情報を書いてくださいそれで皆さんがこのビデオをシェアしてくだされば もしかしてこの家族に届くかもしれないのでぜひシェアもよろしくお願いします次はどんな話題でポーランドが日本を賑わせてくれるのか楽しみにしています皆さん日本に来てくださいよろしくお願いしますパパー